どうも皆さん、アッサラーマリクイエムジョブレスタクローです。今日はですね、パキスタンのマックを食べたいと思います。はい、アッサラーマリクイエム。 Thank you. This is a gun? Wow. このパキスタンはですね、銃を、ガンを持っててね、セキュリティの方がこういう風に守ってくれてるみたいです。 Thank you. お、で店内ざっとこんな感じで綺麗な内装ですね。無人オーダー機もありますね。ここからいろんなメニューが見れて、さらにここから注文してクレジットでお支払いができるという仕組みになっております。もちろんね、受付でもオーダーできるみたいなんですけど、早速簡単にメニュー見てみましょうか。ビッグマック見てみようか。ビッグマック、購買力平価を見るにあたってビッグマック指数っていうのでね、どんぐらいこの物価が違うのかっていうのは、このビッグマックの価格を見てこう決めたりするんですけど、939ルピーでございます。で、日本の今ビッグマック、さっき価格見たんですけれども、このビッグマックが450円だったので、若干ね、このパキスタンの方が高いかなというイメージでございますね。ポテトいくらぐらいだろう、今380円ぐらいなのかな、ポテトは L で。お、ラージは安いね。ポテト見て417ルピー、だいたい半額にしてもらえばいいので200円ちょっとでございますよ。日本のねポテト L だと今380円ぐらいって、めっちゃ値上がりしてるんでなかなか買えなかったんですけど、パキスタンのポテトめっちゃ安いですね。これはいいな。ドリンクなんかはね、これも日本とあんまり変わんないですね。で、しっかりビーフメニュー、チキンメニューっていうのがありますね。で、インドとかだとベジタリアン向けの結構メニューが主流になってて、このビーフがなくてパニールっていう牛乳を固形化させたものが主流になってたんですけど、パキスタンは割と日本と同じっぽいメニューですね。まあ、イスラム教なのでポークのメニューがないような感じなだけですね。ソフトクリーム、ソフトクリームは90円とか、まあ、100円以内で食べれますね。これ安いですね。今回僕が頼むのがこちらですね。セットメニューのクリスピーチキンウィズチーズのセットメニューで、ポテトのスモールとコーラの360ミリ付き、チキン1個とポテトの L を追加で頼みました。それでだいたい1445ルピーと出て700円ちょっとですね。腕1個分ぐらいの長さのレシートが出てきました。そんなの関係ない。 Thank you. Yeah, good. How are you? Wa alaikum assalam.Kindly verify your order. Regular Coke, spicy chicken burger with cheese. Yep. Verify the very large size. Yep. Thank you so much. Ah, it's okay. Thank you. Thank you so much. Yep. いや、いいね。やっぱベジタリアンの国だとね、なかなか食に対してのこのストレスがあったんですけども、お、これはね、なんか日本のチキンクリスプにこうチーズを乗せたのと似てますね。今夜の11時過ぎなんですけれども、めちゃくちゃうまい。深夜のね、やっぱマックってこう犯罪的にうまいですよね。じゃあチキンバーガーいただきたいと思います。少しちょっと辛いかなっていうのはあるんですけど、このマヨネーズぐまいとかも全然日本のチキンクリスプと一緒ですね。ちょっとポテトは旨味というか味が薄いかなといった感じなんですけど、塩加減とかは日本とこれも同じと。で、最後ね、このチキン、これなんかケンタッキーみたいな見た目してますけど、これめっちゃうまい。クリスピーでサクサクしてて美味しいですね。以上、こんな感じでパキスタンのマクドナルドでした。では